主は皆さんと共に。またあなたと共に。聖マタイによる福音書第22章34節、いかに記された主イエス・キリストの福音、主に栄光。主に栄光がありますように。パリサイ派の人々は、イエスがサドカイ派の人々を言い込められたことを聞いて、一緒に集まった。そのうちの一人、律法の専門家がイエスを試そうとして尋ねた。先生、律法の中でどの規定が最も重要でしょうか？イエスは言われた。心を尽くし、精神を尽くし、思いを尽くしてあなたの神である主を愛しなさい。これが最も重要な第一の掟である。第二もこれと同じように重要である。隣人を自分のように愛しなさい。律法全体と預言者はこの二つの掟に基づいている。パリサイ派の人々が集まっていたとき、イエスはお尋ねになった。あなたたちはメシアのことをどう思うか？誰の子だろうか？彼らがダビデの子ですと言うと、イエスは言われた。では、どうしてダビデは霊を受けてメシアを主と呼んでいるのだろうか？主は私の主にお告げになった。私の右の座につきなさい。私があなたの敵をあなたの足元に屈服させる時までと。このようにダビデがメシアを主と呼んでいるのであれば、どうしてメシアがダビデの子なのか？これには誰一人一言も言い返すことができず、その日からはもはや相手質問するものはなかった。主に感謝。主に感謝します。主よ、私の義は私の贖い主、私の言葉と思いが御心にかなえますように。アーメン。どうぞおかけください。心を尽くし、精神を尽くし、思いを尽くしてあなたの神である主を愛しなさい。そして隣人を自分のように愛しなさいと2つの戒めですね。私たちの社会にはルールがいっぱいあります。掟というかルールというか律法というかいっぱいあります。必要な分は確かにありますね。例えば私はカナダ生まれで、若い時から運転したら右通行ですね。そして日本に来たら日本のルールは左通行ですね。で、私は右通行にすごい慣れてましたから、最初はまっすぐに走ると何ともなかったですけれども、でもまだあるとですね、自然に体が右通行に持っていこうとするんですね。対向車がなければ何とも思わないですね。でもたまたま対向車が来てるでしょうね。私は右通行で向こうが左通行で、そしてもう衝突しそうな、そこまでじゃないんですけれども、どうしたの？あいつは間違ってるんじゃないかと自分が思い込みますね。で途中でそっか、ここが左通行だといやーと思ってね、左の方に行きますね。幸いで最初はかなり田舎におりましたから、そこで途中でやり直すことができましたけれども、例えばこの2号線だったらできないですね。それだったら大変ですね。そういうルールは必要なんですけれども、ルールは何が一番大切でしょう？このルールが一番大切だったら他のルールはどうなるでしょうか？この、律法学者が、イエス様を試そうとして、どの規定が一番重要であるかということを聞くんですけれども、しかし試すだけのでもなく、その社会で特に律法学者同士とかラビ同士が
よく論じ合ってました。いや、これが一番大切、これが一番大切ということがありました。イエス様答えられるんですね。すべてを尽くして神様を愛しなさい。そして同じような重要さで自分のように隣人を愛しなさいという2つですね。で、この2つにすべてのルールが基づいてるんですよとイエス様言われるんですね。素晴らしいですね。そのすべてのルールが基づいているような2つがあれば、それで他のルールが覚えてなくても何とかできるでしょう。この基礎があるからですね。そしてですね、みんなもうすでにそのルールは知ってたんですよ。最初のすべてを尽くして、神を愛しなさいというのは、シェマイスラエルという言葉の中のものですね。ですね、新明記の6章の4節と5節に書いてあるんですけれども、イスラエルを聞けと書いてあるんですね。聞けはヘブライ語でシェマというんですね。そして聞けイスラエル。イスラエルを聞け。シェマイスラエルというんです。で、そこでイスラエルの人々がエジプトから脱出してその途中でこの戒めが出てきました。神様を愛しなさい。すべてを尽くして神様を愛しなさい。そしてですね、その時からモーセに言われたのは、この言葉を毎日起きる時も寝る前にも唱えなさいと言われました。この言葉だけじゃないんですけれども、もっと長いのがあるんですけれども、でもこれがその芯となるところですね。要するに熱心なユダヤ教徒の方は朝起きてこの精神を尽くし、思いを尽くして、力を尽くして、すべてを尽くして、あなたの神である主を愛しなさいと唱えるんです。で、寝る前にもそれを唱えるんです。私も何年前から毎日できればそれをしようとしてるんですけれども、朝だけなんですけれどもね、それは本当にいいことですよ。考えてみてください。その自分にとってそういう島があればいいなと思うんですけれども、でもそうするとイエス様が全てを尽くして神を愛しなさいと言われた時はみんな、ああそうやね、あれはシェマイスラエルだなと分かりますね。でもシェマイスラエルの部分になってない2つ目の戒めを言われるんですね。それが隣人を自分のように愛しなさいというんですね。それがレビ記に書いてあるんです。レビ記の19章の18節、先ほど覚えたんですけど、に書いてあるんですね。だからイエス様はその2つをつなぎました。それまではそんなにつながってなかったですね。みんなシェマイスラエルをよく知ってたでしょう。そしてよく聖書を知っている人は、そのレビ記の分の、隣人を自分のように愛しなさいというのは、一応あるのは知ってたでしょう。だけれども、それはシェマイスラエルにくっつけたかとはなかったと思いますね。でもイエス様はその2つを関連させるんですね。それは素晴らしいですね。そして私たちはそれに習ったらいいんですよね。本当はこれはイエス様のシェマと考えたらいいですね。私はそのイエス様のシェマを唱えるんですね。できるだけ毎日1回でも。で、それはまず神様との縦の関係をきちんとして置くということですね。十字架みたいな縦の棒、前も言ってるんですけれども、それが私たちと神様の間の関係ですね。で、愛というのは好きやからということじゃなくて、その意志を持って大切にするという意味ですね。神様は私たちを大切にしてくださるんですね。それを気づいて、それに応えて神様を大切にするというのは、神様との関係を大切にするというのは、それが神様を愛しているという意味ですね。
でもそれだけじゃなくて、自分がそこだけで、ああよかったよかったなということだけじゃなくて、そこからその愛を生きるということです。神様からいただいているそのご大切ですね、その愛を受けて、そこからそのベースから隣人を自分のように愛することができるようになるんですね。自分が頑張ってしないと神様に怒られるんじゃなくて、神様との愛の関係をきちんとしてから、それが初めて心からできるようになりますね。それが十字架の横棒として考えればいいですね。それで十字架を背負って生きるんですね、本当にね。ですから私たちもそのようにその2つの戒めを覚えて、そして全てのルール、全ての掟はそれに基づいているであれば、本当にその心で生きていったらいいでしょう。その心で生きていたら、掟を忘れても愛を生きることができるでしょう。掟を覚えてそれを守ろうとしても、形だけのでもなく心から愛に基づいて守るということになります。父と子と聖霊の皆によって。